胸郭出口シンドローム、前斜角筋肋鎖、肋鎖っていうのは肋骨と鎖骨ですね。シンドローム、あと小胸筋、この3つがあるんですよ。このどこでしびれてるのかで、これ症状はもう全部一緒です。ほぼ手のしびれとか手を持っててください。簡単にね、神経に沿って当然血管も通ってるんで、冷えですよね。冷え感とかそういったものにもつながってくるんで、今俺めちゃくちゃ冷たいんだけど、これは別に胸郭出口症候群ではないではないというかの可能性もでもあるよね、多少は。ビリビリしびれてなくても、なんていうの、前症状っていうの、今でいうとこの無症状ですよ無症状がある可能性もあるわけだから、それの見極めで使ったって別に悪いことではないじゃない。例えばここの肋骨鎖骨ね、後でやるけども、